こんにちは、カパパです。今日はですね、いくつか持ってる道具の中でですね、まだ紹介してないものということで、この間アマゾンでですね、面白いものをポチっちゃいました。正直言ってね、あんまり人気ないんですね。レビューのですね、ところを見ると、星がですね、2つぐらいの、低い評価なんですが、ちなみにこういうやつです。見えますかね。名前がですね、焚き火からアルコールバーナーのごとく風防にも、バラして収納できるネイチャーストーブ、超軽量組み立て式ミニ焚き火台って、そんな風に書いてあります。ちょっとですね、組み立ててみたいと思います。この、フェルトの茶色いケースなんですが、この焚き火台ですね、専用カバーっていうのはもう全然ないんで、非常にちょっとエッジがですね、立ってて手が切れやすいんで、カブママさんっていう僕の奥さんにですね、頼んでカバーを作ってもらいました。非常に何せオーダーメイドですんで、ジャストサイズですね。ピリッと。その様子はですね、リンク貼っておきますので、もしよかったらですね、その制作の模様なんかを、カブママさんの動画もありますんで、それをご覧いただければと思います。それではですね、開けていきたいと思います。こんな風ですね。そうですね、この方が見やすいですかね。こうかな。ちょうどですね、ステンレスの、ちょっと湾曲した板がですね、1枚、2枚、こちらの、小ぶりな湾曲したやつが2枚ですね。合計こんな感じです。でですね、この Amazon のレビューに書いてあったんですけど、とにかくですね、ここのところの、エッジの処理がしてないんですね。かなり鋭利な、刃物のようになってます。で、使用説明書にもですね、実は素手でやると手を切る恐れがあるんで、手袋をしてやってくださいというふうに書いてありました。本体、これとこれ、こんなふうにですね、合体するようになってますね。ですね、ここにですね、分かりますかね、ここにデベソじゃないんですけど、ポコッとこうポッチが出てます。裏はね、リベットの背中なんですけど、ここにポッチが出てます。で、逆のこっち側はですね、穴が開いてます。で、反対側もですね、同じようにリベットが出ててですね、こっちに穴が開いてるということなんで、この穴ポコとですね、デコとボコをですね、組み合わせればいいと。それではちょっと組み立てていきたいと思います。あんまりね、これの多分ね、動画作ってるっていうか、紹介してる人、多分いないと思うんですよね。多分僕が初めてじゃないかと思うんですけど、意外とですね、なんか僕、コンセプト的には好きなんですけど、人気がないですね。これはね、ただ単にこれだと、こう外れちゃいますんで、引っかかってもこれ外れちゃいますんで、こう、ぐっとですね、こういうふうにねじってですね、ねじってここでポコですね。こうですね。これで、しっかりですね。ちょうどあれですね、ラグビーのスクラム、つってもラグビーやってない人よくわかんないと思いますけど、こうフォワードのですね、3人がですね、お互いにガチって組む感じ。これをですね、もう一回やりますね。これをですね、ぐーっとこう入れて、こうですね。で、このままぐーっと来て、穴に入れると。入った。で、今度は逆ですね。同じように、これね、ここで手切っちゃうんだね。手擦れるから、ここでやっぱりですね、こんな風にやって後ろ入りましたね。これがですね、胴体というか、燃焼部分になるんですね。ちょっと細かく見てみますと、使用説明にはですね、0.5 ミリ、0.5 ミリのステンレスですね。で、本体がですね、こちらですね、直
径がですね、135mm、約13cm、5mm ですね。で、高さ、この部分ですね、高さが、16cm。これはですね、この後五徳組むんですけど、五徳をですね、組んだ後の高さが約16cm ですね。重さがですね、これとこれ合わせて 210g と。ということで、はっきり言うとそんな重くないです。重くないというか軽いです。半分の面はですね、このまま何も穴が開いてません。上の方にはですね、これ多分五徳入れる穴なんですけど、こんなものが開いてますが、下は、ちっちゃい穴しか開いてません。で、その反対側ですね。反対側はですね、さっきと違ってですね、こんな大きな約2センチぐらいの穴がですね、1、2、3、4、5、5つ開いてますね。ここから空気取り入れて、チムニー効果を生むんだと思うんですけど、こっちはついてなくてこっちはついてると、いうような感じです。それではですね、今度五徳の組み立てです。五徳もですね、基本的には、先ほどの胴体と同じように、湾曲した板がですね、2枚ですね。これを先ほどと同じ要領で組み立てていくんですが、さっきとですね違うのは、これ自身をこう組むというよりかはですね、こうなかなか面白い構造かなと思ったのはですね、ちょうどこの縦にですねスリットがここに開いてるんですけど、縦のスリットがいくつかあるんですけど、ここにですねこんな感じで入れていくイメージですね。こうですね、ここをこう入れてですね、で反対側もちょうどこんな感じで入ります。こっちが反対側もこう同じ要領で入れるんですけど、この時にですねこの穴ですね、この真ん中のこの穴にこっち側のデベソがですね、ズポッと入るわけですね。これがね一番入れづらい。ここでも手を切る恐れがありますね。これはねどうなんだろう、この穴っぽく先入れちゃった方がいいかな。こう入れてですね、穴っぽここだけ中央の穴だけ連結してですね、あとはうまく押し込んで、こっちとですねこんな感じになりますね。横から見るとこんな感じですね。上から見るとこんな感じで、下から見るとこんな感じですね。非常にですねすごいシンプルな構造ですね。ちょうどものは全然違うんですけど、ソロストーブってありますよね。いつか欲しいなと思ってるんですけど、そのソロストーブの大体外角と大体似てますね。基本的にここにですね木とかですね、ペレット等を入れてですね燃やすんだと思うんですが、一応説明書には、ここにですね下にアルコールストーブを入れてですね、入れても非常に効率がいいですよと、いうふうに書いてありました。で実際はですねこれ下がなんせこんなに空いてますんで、地べたの上にこういうふうに置いてですね火燃やすとですね本当直火になっちゃうんで、あんまり直火はですねやっちゃいけないところ最近増えておりますんで、例えばですね100均の お皿ですけど、こんなものを置いてですね、ちょうど直径が13センチ、13センチなんで、100均の これ14センチの皿ですけど、これはぴったしですね。ここに置いて使った方がいいんじゃないかなと思います。今日の本題はこっからなんですよ。組み立てはですねわりかし、さっき喋りながらやりましたけど、あれ集中してやればですね多分20秒もかかんないでできちゃうんですが、 Amazon のレビューで書いてあったのが、手切る可能性がありますよっていうの以外にですね、もう一つ今度畳むことが難しいって書いてあるんです。でね、やってみてよく分かったんですよ。まさにその通りなんですよ。これ五徳は取れますよ。
まあ、こっちを外してこうやればですね、あとはこっちヒュッと緩めれば、簡単に、五徳の2枚はですね、取ることができます。問題はこっちの胴体です。先ほどですね、なんていうかな、まあ、こういう風にグッてやった上にグッとテンションかかってますから、逆にすりゃいいんじゃないかと、まあ、いうふうに思うんですけど、先ほどこのポッチですね、ポッチに引っかかってるこの真ん中の板をですね、グッと浮かせないとですね、これ無理なんですよ。コツはですね、このポッチあるところを、まあ、量があるんですけど、これをグッと押し込むとですね、内側がですね、だんだん浮いてきますけど、ピッてやって少しこうずらすと。そうすると綺麗に、まあ、分離することができます。本当にこれで、これしててもですね、なんか切れちゃうんじゃないかなっていうぐらいですね、ちょっとエッジがですね、危険ですんで、それは気をつけてください。ちょっと100均でですね、まあ、金属のエッジ取りというか、金属磨きの、まあ、こんなもの売ってますんで、これで少しですね、メスティンのエッジを取るようなイメージですね。まあ、あれで取ってやるとですね、まあ少しでも危険が減るんじゃないかなと思います。そんな感じでですね、これが、まあ長ったらしい名前ですけど、焚き火からアルコールバーナーのごとく風防にも、バラして収納できるネイチャーストーブ、超軽量組み立て式ミニ焚き火台のご紹介でございました。もし、次ですね、これ持ってって、まあ、いつもの河原とかキャンプでですね、まあ、実際の火を起こして、まあ、なんか焚いていきたいと思います。またその動画もですね、お楽しみにしていただければと思います。それでは。